こんにちは、緑整体院の田中裕二です。ストレッチしても体が動きにくい、柔らかいと言われるのになぜか引っかかる感じがある。こうした感覚を持つ方は少なくありません。一般的には体が硬いからと考えられがちです。もちろん硬さが関係していることもあります。ただ実際には硬さだけでは説明しにくい動きにくさもあります。今回はストレッチしても体が動きにくい時に見直したい滑走、滑りという視点についてお話しします。今回はストレッチしても動きにくい理由、滑走とは何か、日常での活かし方についてお話しします。どうか最後までご覧ください。ストレッチをしているのに体が動きにくい、柔らかいと言われるのになぜか引っかかる感じがある。こうした感覚を持つ方は少なくありません。一般的には体が硬いからと考えられがちです。もちろん硬さが関係していることもあります。ただ実際には硬さだけでは説明しにくい動きにくさもあります。そこで一つの手がかりになるのが体の中の滑走、滑りです。ここでいう滑走とは、筋肉や皮膚、その間にある組織が重なり合いながら自然にずれ動ける状態のことです。この動きが保たれていると体は動き出しがスムーズで余計な力みも出にくくなります。逆にこの滑走が小さくなると体は少し動きにくくなります。動き出しが重い、途中で引っかかる、一部だけ突っ張る、こうした感覚が出やすくなります。ここで大事なのは柔らかい人でも動きにくさが出ることがあるという点です。つまり問題が単純な硬さではなく体の中の動きのつながりにある場合もあるということです。例えば腕を上げる動きを考えてみてください。腕そのものは上がるのに途中で肩や背中が引っかかるように感じることがあります。大きく見れば動いているのにどこかだけ妙に重い。こういう時は単純に硬いというより体のどこかで滑りが小さくなっているのかもしれません。私の整体ではこうした体のつながりを大切に見ています。強く押して変化を出すことよりも体が自然に動きやすくなる条件を探すことを重視しています。見ているのは大きな動きだけではありません。関節のわずかな動き、呼吸に合わせた変化、左右差や前後差、どの方向に動きやすくてどこで引っかかりやすいか、そうした小さな情報を手がかりにしています。体は強く刺激すれば必ず変わるというものではありません。むしろ力を入れすぎない方が動きやすさが出ることもあります。私は体が無理なく戻りやすい条件を作ることを意識しています。ここで今日の話を日常に置き換えてみます。例えば長く座った後に立ち上がると体がすぐには動き出しにくいことがあります。この時多くの方は固まったと感じます。もちろんそれも一つの見方ですが、別の見方をすると体の中の滑走が少し小さくなっていて動きのつながりが落ちているとも考えられます。そんな時はいきなり大きく伸ばすよりまずは呼吸を整えながら小さく動いてみる方が体が動きやすくなることがあります。大きく何かをするより動きやすい方向を探すような感覚です。今回の話をまとめます。体の動きにくさは単純な硬さだけで決まるわけではありません。筋肉や組織がうまく滑り全体がつながって動けているかどうかも大切です。もし柔らかいのに動きにくい、ストレッチしても引っかかる、そんな感覚があるときは硬さだけでなく滑走という見方も思い出してみてください。緑整体院のブログ版ではこのテーマをもっと専門的に書いています。興味のある方はそちらもご覧になってみてください。今回もご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。